ちにもやっていくんですけど、意外と水面は騒がしいですね。まずはこいつからやっていきましょう。切り忘れるよう注意して攻めるように。だいぶ明るくなってきたね。さあどうか。潮は左から右に流れているということは下げということですね。水面は本当に騒がしいね。30分ぐらいで潮止まりかな。簡単には釣れんよね。構流れてるね。シルコロバイブ 8g やってみよう。